のか。これ僕のことですか。そうじゃ。どこへ行く。これからこの峠を越えて。バカな、もうじき日が暮れる。明日の朝にするがええて。平気ですよ。平気なもんか。わしら地元のもんでも夜は山に入らん。鬼が出るでな。鬼？ああ、それはそれは恐ろしいで。そうですか。ならますます行かなくちゃ。何？それが僕の旅の目的だから。それじゃ。あ、こら待て。食われちまっても知らねえぞ。おい、おーい。うわあ、参ったな。峠を越えるまでは降ってほしくなかったんだけど、しょうがない。今夜はこの木の下で寝るしかないな。はあ、やれやれ。ん？何？子猫？君も雨宿り？ああ、ずぶ濡れじゃないか。さあ、こっちおいで。ほら、こんなところで何してたんだい？お父さんとお母さんは？もしかして一人ぼっちなの？僕と同じだね。あ、お腹空いてない？干した木の実しかないけど。うわ、やめてよ。そんなに慌てなくてもあげるから。コーラ。おいしい？そうか、よかった。え、何？一緒に連れてってほしいのかい？ダメ、それはダメだよ。僕と旅をすると大変なことになるからね。あ、だからダメだってば。くすぐったい、くすぐったいよ。わかったわかった。じゃあ峠の向こうまでだよ。本当言うとね、僕も嬉しいよ。だって一人っきりでいたくない時だってあるんだもの。こんな雨の夜とかさ。だから。うわあ！これは。静まる。静まる。誰？誰だ！姿を現せ！我だ。我だ。お前はいつも夢に見るではないか。鬼か。危ないから後ろに隠れてね。おなじみの上同士、傷を舐め合うとは滑稽よな、静まる。いや、偽りの名に閉じ込められし者よ。うるさい！その言い方、やっぱりお前は僕の記憶を持ってるんだな。返せ！今すぐ返せ！それはできん。何？お前の苦しむ様は面白い。実に面白い。もっともっと、たくさんのものを追い求め、そして失うがよい。さすれば、すべての答えは手に入るだろう。恨め、憎め、偽りと裏切りの子よ。お前はいずれ、己の記憶と引き換えに、絶望という名の衣をまとうのだ。黙れ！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 さびだれ蹴り！
この知れ者が。どうしたんだ？鬼は？あ、夜が明けてる。それじゃあ僕が見たのはいつもと同じただの夢？いや、でも。ねえ、君はどう思う？夕べのあれは一体。あ、なんだ、そうか。よかったね。お母さんに見つけてもらえたんだ。え、やだな、僕なら大丈夫だってば。さあ、お帰り。みんなが待ってるよ。また一人か。さあ行くか。今日は暑くなりそうだな。
これは、そう、ずいぶん前のお話です。父様が亡くなって、ナコルル姉様が初めての旅に出ることになった時の物語。こうして目を閉じると、あの遠い日が、まるで昨日のことのように思い出されます。リムルル、出てきなさい、リムルル。あ、姉さんがわかるんだから、木の上なんかに隠れてても。見つけた。お姉ちゃんお願い、見逃して。ダメダメ、今日だけ。ダメ、明日は絶対勉強するから。昨日もそんなこと言ってたでしょ。おじいさまカンカンよ。え、遊びたいのはわかるけど、早く一人前の巫女になって姉さんを助けてくれないと。大丈夫大丈夫、お姉ちゃん一人いれば。何言ってるの。父様だってもうすぐ帰ってくるんだし。それはそうだけど。ね、ねえ、でしょでしょ。それじゃ、そういうことで。ほら、待ちなさいってば。あれは誰。ママ母の声。どうしたの、シクル。父様が死んだ。リムルル、お前の父様は大自然のために立派に戦ったのじゃ。お前がそう泣いておっては安らかに眠れぬよ。でも、でも、父様、リムルル。みそぎの用意ができました。おお、そうか。これから川へ参り、この身と父様の残した刀を清めて参ります。ん、世界のどこかに汚れた力を感じます。父の代わりに私が沈めに行かなくては。明日の朝、ママ母と旅立ちます。ナコルル。それでは。お姉ちゃん！お姉ちゃん！どうしてそんなに落ち着いてるの？悲しくないの？父様が死んだのよ！もう、帰ってこないのよ！なのに、どうして、どうして。今やるべきなのは泣くことではないわ。一刻も早く汚れを清める。それが巫女としての務め。バカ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 、大嫌いだ。お姉ちゃんなんて大嫌いだ。リムルル、リムルル、これリムルル、待ちなさい。いい
んだよ、シクル。今夜はお姉ちゃんのとこなんか帰りたくない。お姉ちゃんをかばうの？でもあんなのひどいよ。あれが巫女になるっていうことなら、だったら私巫女になんかならなくてもいい。ならなくったって、ならなくったって。初めて喧嘩しちゃったな、お姉ちゃんと。急ぎをしているんだわ。今やるべきなのは泣くことではないわ。一刻も早く汚れを清める、それが巫女としての務め。やっぱりひどいよ、お姉ちゃん。冷たいよ。私絶対に許さない。シクル、何を聞けって言うの？お父様、あなたはこうなることを予期しておられたのですね。だから私に巫女だけでなく戦士の修行もさせた。この刀をママ母に持たせてよこしたのも父様の意志を継げということなのでしょう。大自然の声が聞こえます。助けを求める声、カムイの巫女である私を呼んでいます。だから私は行かなくてはいけない。行かなくては。お姉ちゃん、でも父様です。私はまだ17の娘です。まだ力の足りない17の娘なんです。それがどうしてこんな思い、どうしてこんな思い、お役目を背負えというのでしょうか。私は泣いてはいけないのですか。姉様の震える白い肩を青い月の光が照らし出していました。その光景は私の脳裏に焼き付いて離れず、そして分かったんです。私は姉様を支えるようにならなくちゃいけないんだと。きっとそのために生まれてきたんだと。だから、シクル、姉様が旅に出たわ。私、強い子になるよ。今はまだ無理だけど、いつか姉様を守れるくらいに。見ていてね、シクル。氷の精霊よ。私の大事な人が
これから恐ろしい敵に立ち向かおうとしているの。だからお願い、力を貸して。すべての汚れを凍らせてしまうくらいの力を。私の名前はリムルル、カムイの巫女にして戦士リムルル。Thank you.
我が心に救う獣あり。牙立て川吠える、あやめよ、いざあやめよ。牙立て川なく、あやめよ、いざあやめよ。顔沈めるに我にしと、切るほか手立てなし。あ、うめえ、いい酒だ。そうでございましょう、琴にございます。琴、変わった名の酒だな。いえ、お酒ではございません。私の名ですわ。なんだ。今宵一晩お相手させていただきます、覇王丸様。いらん。いいと言ったんだ。俺は長旅で疲れてる。ミスと酒を食らったら寝る。しかしそれでは。雪吊りの女を抱く趣味はねえ。他の畑がいっぱいだったんで、この色町に宿を取る羽目になっただけで。ではせめて歌か舞でも。俺は無粋な男でね、そういうのはよくわかんねえんだ。すまないけどよ。まあ、宿の神に怒られるって言うなら、まあ、その辺でゴロゴロ教えてくれ。面白いお人。同じ匂いのするお侍でも、あの方とは大違いですのね。あの方？あ、そうだ。では昔語りなどいたしましょう。退屈しのぎにはちょうどよいかもしれません。なんで話をするのに、ま、前をはらけるんだよ。この胸を見ていただかないと、私の物語は始まりませんのよ。え？なんだそれ。刀傷じゃねえか。しかも二筋。一つは昔飢饉の折に母に。チッ、口べらしかよ。家のためにか。ええ、でも皮肉なことに、切られて捨てられた私だけが生き延びて。そしてもう一つは、あの方が源十郎様がつけたもの。源十郎？ご存知ですの、騎馬神源十郎様を。知ってる。なんと不思議な声。これはますますお話しなくてはいけませんわね。ああ。源十郎様がこの宿にやって来られたのは、もう何年も前のことでございます。かなり長い間お泊りになっていらっしゃいました。後から思えば、あれは人斬りの仕事を請け負ってのことだったのでございましょう。お目覚めですか、源十郎様。ああ、ことか。早いな。何をおっしゃいます、もう日は高く昇っておりますよ。そうか。酒を持ってきてくれ。よくありませんわよ、ゆうべもあんなに。黙れ、口答えするな。でもあなた様のことが心配で。おい、お前は俺の何だ。母親か、それとも女房か。金で俺に買われた女だろうが。え、黙って言う通りにしろ。はい。こと。はい。勘違いするなよ。そんな胸の傷一つで俺の女になったと。いいな。そう言って源十郎様は外を向いておしまいになりました。でも源十郎様の背中の刀傷は母上様につけられたもの。そう、私の胸の傷と同じように、その傷同士が強く惹かれ合っていると、そう思ってしまった私は愚かだったのでしょうか。我が心に救う
獣あり。牙立て川ほゆる。あやめよ、いざあやめよ。牙立て川なく、あやめよ、いざあやめよ。顔沈めるに我にしと、切るほか手立てなし。おい、出てこい。90。この程度の人数で待ち伏せとは、俺もなめられたもんだな。何？徳蔵とかいうバカなヤクザの差し金だな。バカあんたの方だぜ。この町でうちの親分を切ろうなんざ、正気の沙汰じゃねえ。あっという間に地獄行きだ。アホが。やばくて。あんた、どうなるのよ。どうなる。おい、はっ、人を、イノスカショー。話にもならん。これでどっちがバカか分かったろう。そいつはどうかな。今頃親分の手はあんたの女に伸びてるぜ。何？女を人質にとって、女の命が欲しかったら刀を捨てて親分のところへ行け。何のおかしい。つくづく愚かだな。あの女は俺とは何の関わりもない。死ね。ゲスが。何をしている。相手は たかが一人ではないか。やつは強すぎます。親分、早くその女を連れて逃げてくだせ。そんなことができると思うか。でも、おお、逃げないとはいい度胸だな。源十郎様。おのれ乗りゃ。貴様、この女が見えねえか。殺すぞ。殺すぞ。くだらん。やってみるがいい。やれよ。来るな。寄るな。どうした。女を殺さんのか。来るな。代わりに俺が殺してやろう。源十郎様。貴様、正気か。自分の女を。笑わせるな。俺は天涯孤独。この世に俺の女などおらん。なんだと。あの世で食いるんだな、このアホが。で、その時の傷がそれか。ええ。信じられねえな、あの野郎に切られて生きてるなんてよ。お医者様の話では見事に急所が外れていたそうでございます。まるで狙ったかのように。信じられねえな。あなた様は。え？きっと源十郎様と剣を交える方なのですね。命を懸けて。そうだと言ったら。一つお願いがございます。命乞いなら聞けねえぜ。いえ、そうではございません。もし源十郎様が負けるようなことがあれば、首を私に
首？源十郎様を弔うのはこの世で多分私一人でございましょうから。そうか。だがよ、あいつとの決着はいつになるかわからないぜ。5年先か、それとも10年か。構いません。ずっとお待ち申しております。Thank you.
甘いですよ、カズキ。何をためらっているのです？兄貴とは戦えない。愚かなことを。頼む、行かせてくれ。妹葉月を哀れと思うなら。そうはいきません。忍びの掟は絶対です。あんたには人の心があるのか。忍びには無用です。ずー！お水飲める？水くれ、早く。もう大丈夫ね。よかったわ。俺は確か切られて山の中に倒れていたのよ。3日間もうなされて、一時は本当にダメかと思った。そうか、助けてくれたんだな。礼を言わなくては。お前、葉月。え、葉月、どうしてここに。体はもういいのか。ちょっと、治ったんだな、葉月。治ったんだな。ああ、これで安心して死ねる。待って、違うわ。私葉月って人じゃない。何？人違いよ。私は弥生、この村の百姓の娘。弥生？よく見てよ、ほら。あ、起きちゃダメ。せっかく命を取り留めたのに。あ、人違いか。すまなかったな、あんまり似ていたもんだから。よほど大事な人なのね、その葉月という人。ああ、俺たち兄弟にとってはお天道様みたいなもんだったよ。お天道様？お天道様が亡くなれば俺たち月も輝けない。兄貴はなぜそれがわからないんだ。葉月、待ってろ、必ず助けてやるから。あ、ちょっとねえ。また気を失ったわ。弥生。あ、蒼月。和樹はどうです？まだ良くないけれど回復には向かってるわ。そうですか。あなたが拾ってこなければあのまま冷たくなっていたもの。本心かしら、それ。さあ。無語すぎるわ。こんなにもお互いを思い合ってる兄弟なのに。いい加減になさい、弥生。あなたの行いは忍びの里への重大な裏切りですよ。何ですって？あなたの役目は私が本当に弟を殺せるかどうか見届けることでしょう。なのに情にほだされてどうするんです？蒼月、そんなことよく口にできるわね。里の掟は知っていますよね。いずれ消されますよ。今回だけはあなたも和樹も見逃しましょう。でも次はないと思ってください。蒼月。弥生。何よ。弟のこと感謝します。え？兄貴、俺は葉月を助けるんだ。葉月を。葉月、死ぬな。兄さんが今行くぞ、今すぐに。
だから生きろ。